素晴らしいアウトサイドまっすぐ156キロ、直球で157キロ、最速回出ました。三振からスタート、決めに行ったというまさにそんな球速にも感じます。さあ追い込んだ好打者の茂木、直球で空振りの三振、今日これで2つ目になりました。1番の辰巳さん、いいコース角度に決まりました。153キロ直球、見逃しの三振6つ目、自身最多タイになりました。ところがこう最後はアウトコース157キロのまっすぐ、スイングアウトの三振、中川圭太。この回もランナー背負ったんですが、佐々木朗希0点に抑えています。今日奪った三振は8つ目、ストレートで押し切った、空振り三振のスタート、浅間三振157キロ、ワンアウトです。清水さん、はい、どうぞ。佐々木朗希投手なんですが、前回がプロ初めての中6日でのマウンドになりました、まあ、そこから続いてのマウンドということになっていますが、疲れが全くないそうですね、あしかしストレート空振りの三振3つ目、156キロストレートで近藤を打ち取りました。選んだのはストレート、157キロ見逃し三振4つ目、佐々木朗希パーフェクトピッチ2回4奪三振0対0です。3種類持ち方で変化があります。今度は直球2桁だ、奪三振、毎回プロ初10奪三振です。